8センチ。これですね。ゼラックの、ミュートスソニオ。これをですね、ロックダウンが始まって直後ぐらいにかな、購入してました。で、全然これ実調投入できてなかったまま、できないまま4ヶ月が過ぎてしまったんですが、まあ、このロッドのですね、うろこ付け等も終わりましたんで、このロッドのですね、ちょっとインプレをしてみたいと思います。でまず、これなんで、購入したかっていうとですね、私も、もともとロッドはもう何本かあって、必ずしも必要というわけではなかったです。ただですね、このニュース見てると、このゼナックのロッドっていうのはかなり、需要があるようで、なおかつこれ完全ハンドメイドなんですね。手作り。ということで、その、生産量っていうのがかなり、少ない。ということで、ね、ただコアなですね、昭和ジガーとかにとっては、このゼナックのミュートスシリーズというのは、まあ、ハイエンドの中のハイエンドっていう、認識のようですね。オーストラリアでもこのコアなゼナックファンっていうのはたくさんいらっしゃいます。でも、入手っていうか、店に入ると一瞬にしてなくなるような感じだったんですね。で、私ニュース見ると、その、ゼナックがセグメントオーダー、まあ、ある程度受注を、が確定して数量が決まったらそれに応じた、受注生産をするというのを、形っていうのをもう前々から存じ上げてたんですが、それがさらにですね、需要を切迫してしまって、抽選、販売っていうですね、昔の高段払い下げのマンションみたいな、とんでもない売り方になってしまっているというニュースを見て、あら、これはと思ったんですね。で、私このミュートスソニオっていうのは、釣り友のですね、誰だ、ゴイソブのマサ先生、私の、まあ先生ですね、ショアジギングの、が、何本か持ってらっしゃって、このソニオは一回だけですね、ちょっと振らしてもらったことがあります。その時の印象がすごい良くてですね、まあ、いつか所有してみたいなと思ってたんですが、今回、まあ、抽選販売ということで、もうこれは機会はないだろうなと、買えることはオーストラリアにいる限りないんだろうなと思ってたところに、魔界に一本あったと。そのニュースを見た直後に魔界にポンと入ってきたのが見えたんで、この、こいつがですね、新一、こいつがですね、カチッカチッ、押しちゃったっていうふうにもう連絡が来ましたね。朝起きたらもう、タイプまでしてましたね。この魔界の王に、一歩押さえろと。ということでこれは購入しました。結構高かったですね。お高いですね。日本で買う値段の倍ぐらいはしますね、こちらね。で、このロッド、もう日本でも使ってらっしゃる方たくさんいると思うんですが、他のロッドに比べて明らかにですね、デザイン上変わってるところがあります。まずは、このフロントグリップですね。が、フォアグリップがめちゃくちゃ長いんですよ。これ、今メジャーがあると思うんですが、ここに置くと、フロントグリップだけで28センチあるんですね。通常ね、12、3センチから長くても20センチぐらいなんですが、これはほぼ30センチ近いフロント、フォアグリップがあります。あと、ここの部分がね、ヘキサゴングリップといって、なんか六角形の形してます。で、上の部分が平べったいので、持つとき、こういう風な持ち方をすると、左右にブレないんです。通常、こう丸いと、リーディングを激しくするとね、こう、ずれるっていうかね、ローリングアクションになっちゃうんですね。で、ここは疲れが最小限に抑えられるようになっている構造のようです。で、これまだ購入をご検討されている方のために、各部のですね、長さを今から測ってみます。まず、リアグリップ。グリップエンドから、フロントのこの、なんていうのかな。リールシート。
の先端までの長さです。は、52センチぴったりあります。で、フォアグリップは、この、リールシートのフロントからですね、フォアグリップのエンドまでは 27.5 センチあります。これが非常に長いですね。で、グリップ全体の長さは、ここのエンドからですね、バットキャップのところからやると、はい、79.5 センチあります。10フィートのロットのうち、79.5 センチ、ほぼ80センチがグリップで構成されているというですね、大変ユニークなデザインになっているロットです。おそらく、このミュートシリーズだけじゃないですかね、こんなにグリップ長いロットというのは。で、これね、ロットには書いてないんですけど、キャストウェイトの幅も非常に広くて、下は 10g から上は 100g まで、という、それ盛りすぎじゃねえのかっていうような、カバーレージですね。守備範囲内です。あ、ちなみにですね、私が購入したのは RG ではなくて K ガイドの方です。なぜかと言いますと、私ね、ロングリーダーを使わないんですよ。ティップからもうリーダー出てる。巻き込まない使い方をすることがほとんどなんで、K ガイドで十分だなと思いまして、K ガイドにしました。はい。でね、このロッドは、ガイド数が、他のロッドよりも多いです。この K ガイドの部分で、ガイド数が全部で11個あります。通常ね、6から8ぐらいなんですけど、これは11あります。先の方が多いですね。3、4、5、6、7、8、9、10、11。このティップセクションだけで10個ガイドがついてます。で、RG ガイドはさらに多いですね。13か14ぐらいあったと思いますね。で、これね、ロッドティップの部分がめちゃくちゃ柔らかいですよ。悪い言い方すればダルンダルンなんですね。シーバスロッドのような、感覚です。ただ、このバットセクションと、ベリーセクションに関しては、本当に塩味ギングロッドのようなバッキバキの、強靭なバットが使われているようですね。で、ロッドウェイトがこれね、軽ガイドで 286g ぐらいだったかな。まあ、300g 近いロッドなんですが、まあ、それ重いかというと全然そんなことなくて、この重量物のほぼ、この 290g 近いものの、おそらくね、半分以上はこのグリップの部分で占められてるんですね。このグリップの EVA って結構重いんですよ。でここの部分が重りになってますんで、先重りはほぼないです。で、ガイドもですね、素材これチタンフレームの SIC ですので、どんどん軽く、先重りがないような、設計をされているようです。で、ここの辺ね、このスレッド巻きとか、この辺のエポキシの塗りとかですね、わかるかな？この辺、こういう光沢とか、この辺のね、フィニッシュがね、さすが、ゼナック。私が今まで、扱った何十本もある、いわゆる、大手メーカーとかのですね、大手中堅メーカーが出している、大量生産しているこのロッドと比較して、これは本当に手作りしているんだな、ハンドメイドしているんだな、というふうに感じられます。漆塗りの工芸品のような、素晴らしいフィニッシュです。うん、これはね、すごい。さすが一本一本ハンドメイド、メイドインジャパンのゼナックさんだと思いますね。うん、で、これ、あとね、ついでロッドにリールをつけて、使ってみた、振ってみた時の印象としては、そのルアーの重量の、守備範囲内、に加えて、リールもですね、結構フレキシブルに使えますね。ミニチュツインパーの4000番、350g のリールつけても、全然先重りとか感じませんでしたし、上の方に行くと、まあ、ステラの8000とかね、つけてもそんな違和感はなかったです。ただ、ベストなのは、シマノでいうところの6000番、
420g、430g ぐらい、台和でいうところの、旧台和でいうところの、まあやっぱ3500番から4000番、430から 450g ぐらいの間が最も、使いやすいと思います。ちなみに PE はですね、MAX3 号まで対応してます。はい。まあこれ、実際にですね、フィールドに持ち込んで、振って魚をかけてみて、このロッドが私は大好きになりましたので、その実況動画もですね、今ちょっとこの後に、挿入してみたいと思いますが、実況動画へ、レッツフィッシュ。釣り吉。はい、おはようございます。釣り吉です。今日は、このミュートソニオ、ですね、に、これ16ケタニの4000。をつけてシェイクダウンやってみたいと思います。この場所ね、よくわかんない。なんだろう、これ多分バルメインとかの近くだと思います。対岸ですね。反対側、いつも行ってるのと反対側です。今こっち側、反対側の方に私向かうんですが、釣り人がいっぱいいるんで、あと手すりとかあってね、結構ね、釣りにくいような感じですが、潮はガンガン効いてるんで、青物は回ってくると思います。なんかこんな感じです。むしろいっぱい人がいてあんまりちょっと取れないんですけど、手すりとかあってね、なかなか難しい。横にはこのフェリー乗り場があって、これなんていう場所なのかな、よくわかんないです。いつも行ってるところの対岸の湾奥の方ですね。はい。ではちょっとやってみたいと思います。これ P ね、3号やってますね。フルドラグの3号で、リーダーはこれはね、100ポンド入れてます。はい。じゃあ、レッツフィッシュ。ではですね、はい、スローブラッドキャストロングの 60g で、テーラー来ました。ただ巻きできましたね。はい、Much, much, much later。今年の自己新ですね。108センチ。
よし、来た。かな。よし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 。オーストラディックいいですね。お楽しみいただきましたでしょうか。今日はね、これ、ミュートソニオ、100M ですね。私のやつはこれ K ガイドのモデルなんですが、これの、実況検証動画やってみました。すごい使いやすいですね。あのロッド自体はそんなに新素材を使っているわけでもなく、ロッドのウェイトもですね 290g 近いんですよ。結構重いんですが、これはねウェイトのほぼウェイトゾーンのほぼ全ての要素がこの長いフロントグリップとかこのグリップ系のところから来ているので、ティップの方はねシーバスロットみたいに軽いです。ガイドも全部オールチタンですし、ティップがね結構ねダルンダルンなんですよ。いい意味で、悪い意味じゃなくてダルンダルンで、ベリーと、バットがめちゃくちゃ強い、ショアジングロットの強さです。でこれはねどうなんだろうな、悪く言えば中途半端なんですが、よく言えば、ルアーのですね、適用範囲が非常に広い、あとやり方、プラグとか引くときすごいやりやすいですね。まあ、一番使いやすいのがね、メタルジグだと 60g ぐらいです。80は投げれるんですけど、しゃくるときに、ティップがダルンダルンなんで、このロッドは、やりにくい。ただ逆にプラグは非常に引きやすいですね。で、リールもですね、これ今キャタリナの、16キャタリナの 4000H つけてる 435g なんですけど、ツインパワーの、ね、4000とかつけても全然平気です。ですからルアーだけじゃなくてリールのね、これ適用範囲も非常に広い、いいロープです。使いやすいですね。で、まあ、テイラーとかヒラマサとか何とか今上げてみたんですが、全然まあ、やばいぐらいロット曲がるんですけど、かといって不安かというと全くそんなことなくて、普通に溜めてればリフトしていける、勝手に魚が浮いてくるような不思議な感覚のロットですね。これは私が今まで使ったロットの中でもこんな感覚になるロットはないですね。これ初めての経験でちょっと不思議な感触、本当にいいロットだと思いますね。これはハマるとちょっと他のロット使えなくなっちゃうんじゃないかなと思います。はい、ということでですね、まあ80、90ぐらいまでヒラマサまで全然問題なく対応できるということで、ルアーもすごい軽いから、まあ、メタルジグはね80グラムぐらいかな、しゃくりやすいのは60ぐらい、それ以上になるとダルンダルンなんで、なかなか、邪悪やりにくいんですけど、まあ私60グラム上限で大体使えますんでちょうどいいですね。これはいいロッドです。ハマりそうな気がするということで、ゼナックのミュートソニオ 100M 軽ガイドの、実況検証動画になりました。ありがとうございます。